さまたいねえから撮るしカメラ
寝て寝ながら撮ってるなって感じ。私はすごくしてた。そんなすごいことあるんだ。お姉ちゃんとお兄ちゃんと知ってて。
कोई हांजी ने खाना भी産業タイムでやってる。難しいので、ちょっと大変。ちょっとすぐ。
覚えてる。みんな違ってみたいだった。私は。何も言わないから。
すぎてね。
よかった。でもまだ耳塞いでたけど。